ギャランドゥは1983年2月1日にリリースされた西城秀樹の44枚目のシングル。ギャランドゥロマンスから禁じられた遊び男性のへその周囲の体毛を表す俗語として用いられるタイトルはガルンドゥやガル&ドゥという意味であると所属事務所側がコメントしている。この曲を作詞したもんたよしのりによると、でたらめ英語の女性名であるとのこと。発売当初あまりにもギャランドゥの意味に関する電話が所属事務所に来たため、所属事務所側は前述のような理由で説明することとなった。後年、日本ではギャランドゥは男性に多い濃い体毛やへその周囲に生えている体毛を表す俗語として定着していった。これは、西城やもんたなどが広めたものではなく、松任谷由実が西城のオールスター水泳大会での競泳用ビキニ姿に印象を受け、深夜のラジオ番組で毛深い人のことをギャランドゥと言い続けたことで広まっていったものである。西城がオールスター水泳大会に上半身裸の姿で出演した際、へそかの濃い毛が話題となっていた。松任谷が起源となった経緯としては、松任谷由実のオールナイトニッポンで西城をゲストにギャランドゥ大会を行ったことでギャランドゥの別の意味を知ることとなり、以後、西城は実際命名したわけではないが、ユーミンが言い始めたというようになった。ありがとうございます。